室内の路盤検査をしますが、台車検査、連番検査というのは、車体と台車を組み合わせて検査を行います。現在のこの高さですと、車体と台車を組み合わせたのスペースがありません。その空間を作るために、作業しやすいように1メートルほど車両を上昇させます。オレンジの枠が線が引いてますが、この部分は1メートルほど上昇いたします。操作盤と操作を行ってください。各ジャッキ安全スイッチがオンになっているところは安全スイッチをオンにしてください。各ジャッキ安全スイッチオフの確認が取れましたので、ただいまに車両を船尾の位置まで上昇させます。今、車体が上昇、レールほど上昇していますが、上昇速度は1秒間に約9ミリ上昇していきます。1メートル上昇するまでに2分弱で上昇します。で、今上昇している車両走行装置といいますが、こちらの方、1台ごとに25トンまで上げる能力がありますので、2台今稼働していますので、50トンまで車両を一気に上げることができます。現在、本日は1キロ単位で車両を上げ下げしますが、最大マックスで8両まで同時に上げたり下げたりすることができます。1メートル上昇しますと、自動的に、停止をいたします。車両を最短位置まで確保させます。ので、興味のある方
ます。